もしあなたが愛してるという言葉こそが女性の行為の終着点だと思っているなら、残念ながらあなたは彼女の心の表層しか見ていないことになります。実は女性の脳が本能レベルで特定の男性を運命のつがいだと認識した時、その口から漏れ出すのはもっと地味でもっと無意識で、そしてもっと残酷なほどに代わりがきかないことを証明する言葉たちなのです。これからお話しするのは、心理学や脳科学の視点から解明された女性が本気で惚れた男にだけつい口走ってしまう無意識のセリフ10選です。この動画を最後まで見れば、あなたは女性の何気ない一言の裏に隠された本能のサインを完璧に見抜く最強の武器を手にすることになります。もう彼女の気持ちを疑って夜も眠れないなんて日々は今日で終わりにしましょう。それでは早速第10位から見ていきましょう。第10位のサイン。それはある金曜日の夜、デートの終盤にふと漏らされるこんな一言です。想像してみてください。駅の改札に向かう少し手前、街の喧騒が遠くに聞こえる中で、彼女があなたの顔を覗き込みながらこう言います。次はいつ会えるかな、次はあそこに行ってみない。この何気ない次という言葉、実はこれ心理学でいうところの投資モデルが発動している決定的な証拠なのです。心理学者のキャリル・ラスバルトが提唱したこの理論では、人が特定の関係に深くコミットする、つまり本気になるかどうかはその関係にどれだけの資源をつぎ込んだかという投資量によって決まるとされています。彼女が次はいつと聞くとき、彼女の脳内では自分の最も貴重な資源である時間と感情をあなたという存在にさらに投資しようとするプログラムが作動しています。これは単なる予定の確認ではありません。彼女の潜在意識がこの男性との関係を維持するために自分の未来を予約したいと叫んでいるのです。もしあなたが彼女からこの言葉を引き出したいのであれば、明日から意識すべきアクションは一つです。それは彼女との時間に希少性を持たせること。いつでも会える男ではなく、彼女が投資してでも手に入れたい時間を提供できる男であることを静かに示してください。さて、ここで少しだけ私たちが運営するマジ恋研究所についてお話しさせてください。私たちは表面的な恋愛テクニックではなく、脳科学や心理学に基づいた本質的な男女の心理を研究し、皆さんに共有しています。もしあなたが今の自分をアップデートし、理想のパートナーシップを築きたいと願うなら、この研究室の一員として共に学んでいきましょう。では第9位に参りましょう。これは会話の中の主語に注目すると見えてくるサインです。例えば2人でカフェで将来の話をしている時、彼女が私はこうしたいではなく、私たちはこれからどうしていこうかという言葉を使い始めたら、それは彼女の精神世界で劇的な変化が起きた合図です。この現象は心理学において自己拡張モデルと呼ばれます。アーサー・アロン博士らが提唱したこの理論によれば、深い愛に落ちた人間は相手のアイデンティティや資源を自分自身の概念の中に統合していくのです。つまり彼女にとってあなたはもはや他人ではなく、自分の一部になっているということ。私という個体の境界線が融解し、私たちという一つの共生形、いわば We システムへと相転移を起こしているのです。脳科学的に見れば、彼女があなたのことを考えるとき、脳の報酬系ネットワークである腹側皮膚タノが強く活性化し、あなたを自分自身の幸福に不可欠なパーツだと認識しています。彼女が私たちという言葉を使い始めたら、あなたは彼女の人生という物語の共同執筆者に選ばれたのです。その重みを理解し、彼女の自己拡張を優しく受け入れてあげてください。続いて第8位。これは少し湿り気を帯びた夜の静寂の中で語られることが多いセリフです。こんな話誰にもしたことないんだけど、実はね。この秘密の共有こそが第8位のサインです。彼女が自分の過去の失敗やコンプレックス、あるいは誰にも言えなかったトラウマをあなたに打ち明けるとき、そこには自己開示の偏方性を超えた圧倒的な信頼が存在しています。心理学者のシドニー・ジュラードの研究によれば、自己開示、特に自分の脆弱性、つまり弱みをさらけ出す行為は親密さを深めるための最も強力なエンジンとなります。
彼女は完璧な自分を演じる必要がない場所としてあなたを選んだのです。これは情報の非対称性を自ら解消し、あなたとの間に2人だけの閉じた宇宙を作ろうとする行為です。彼女はあなたが自分の弱さを受け入れてくれるかどうかを本能的にテストしているのと同時に、あなたという安全基地に身を寄せようとしています。もし彼女が秘密を打ち明けてくれたら、アドバイスなんて必要ありません。ただ一言、話してくれてありがとう。君の味方だよ、と伝えるだけでいい。その需要が彼女の本気をさらに加速させます。第7位は、多くの男性が見落としがちな、しかし最も尊いサインです。休日の午後、特に何をするわけでもなく、ただ2人でソファに座ってスマホを眺めたり、ぼーっと外を眺めたりしている時、彼女がふとあなたの肩に頭を預けながらこうつぶやきます。なんだか一緒にいるとすごく落ち着く。安心するな。この落ち着くという言葉、刺激を求める恋愛初期には物足りなく感じるかもしれませんが、実はこれこそが脳科学的に見た真実の愛への入り口なのです。恋愛初期の燃え上がるような興奮はドーパミンによる中毒症状に近いものです。しかし関係が深まり、本気で惚れた状態になると、脳内物質はドーパミンからオキシトシンへと主役が交代します。オキシトシンは絆のホルモンと呼ばれ、相手への絶対的な信頼感や安らぎを与えます。イギリスの心理学者ジョン・ボールビーが提唱した愛着理論で言えば、あなたは彼女にとっての安全基地になったのです。外の世界で戦い、傷ついた彼女が翼を休めるために戻ってくる場所、それがあなたです。落ち着くと言われたら、それはあなたは私の生存戦略において最も安全で不可欠なシェルターですと告白されているのと同じなのです。その静かな幸福を大切にかみしめてください。第6位は、あなたの行動や言葉がまるで鏡のように彼女に映し出された時に現れるサインです。あなたがお腹すいたねと言えば、彼女もちょうど私もそう思ってたと返し、あなたがふと発した独特の口癖をいつの間にか彼女も使うようになっている。あるいはあなたが笑うタイミングで彼女も同時に吹き出す。この無意識の同調は心理学でミラーリング効果として知られていますが、本気で惚れている場合のミラーリングはテクニックで行われるものとは次元が違います。これは言語以前の身体的共鳴です。彼女の脳内にあるミラーニューロンがあなたの感情や意図をリアルタイムでコピーし、彼女自身の体験として処理しているのです。彼女は意識せずともあなたと同じ波長で生きようとしています。さて、ここで中盤のエンゲージメント、スパイクです。今この動画を見ているあなたに一つだけ魔法の言葉を送ります。この動画のコメント欄に、私は最高のパートナーシップを引き寄せると書き込んでみてください。たかがコメントと思うかもしれません。しかし心理学には宣言効果というものがあります。自分の目標や願いを言語化し、他の人の目に触れる場所に置くことで、あなたの潜在意識はその現実を引き寄せるためにフル回転を始めます。あなたの恋愛運を劇的に変える第一歩として、ぜひこの場を活用してください。では後半戦、ここからはさらに深い本能の領域へと踏み込んでいきます。心の準備はいいですか？第5位のサイン、それは彼女があなたの独自の価値を言語化した時に現れます。レイ君って他の人と全然違うよね。そういうところ本当に尊敬する。この他の人と違うというフレーズ、これは彼女の中であなたに対する独自の評価関数が完成したことを意味します。心理学者ロバート・スタンバーグの愛の三角理論によれば、愛は親密さ、情熱、コミットメントの3つの要素で構成されますが、本気の恋においてはこれらが組み合わさり、相手を代替不可能な存在として定義します。彼女はあなたの年収や外見といったスペック、つまり市場価値であなたを見ているのではありません。他の誰にも真似できないあなただけの魂の輝きを見つけ出し、そこに価値を感じているのです。これは社会的な比較を無効化する排他的な評価です。彼女があなたを特別だという時、彼女はあなたという存在を自分の人生のパズルにおける多大一無二のピースとしてロックしたのです。第4位は彼女の日常の中にあなたがどれだけ侵食しているかを示すサインです。
仕事の合間の LINE や夜の電話で彼女がこう言います。今日街で A 君が好きそうなものを見つけてつい思い出しちゃった。あるいは美味しいお店を見つけたから今度一緒に行きたいなと思って。これは脳科学的に見れば彼女の脳の報酬系ネットワークが常にあなたという刺激を求めている状態です。ヘレン・フィッシャー博士の研究によれば、恋に落ちた人の脳はギャンブル中毒や薬物中毒の脳と似た活性化パターンを示します。彼女があなたを思い出す時、彼女の脳内ではドーパミンが放出され快感が生じています。つまり彼女にとってあなたを考えることはそれ自体が報酬なのです。彼女の日常のあらゆる風景があなたへと続く道になっている。この認知の占有こそが本気で惚れた女性が隠しきれない最も熱いサインの一つです。いよいよトップ3の発表です。ここから先はもはや理屈ではありません。魂の叫びとも言えるセリフが登場します。第3位、彼女が自分の最も見せたくない部分をさらけ出した後に漏らす震えるような一言です。こんな私を見ても嫌いにならないでいてくれる。これは心理学で脆弱性のパラドックスと呼ばれる現象の極致です。人は相手に深く惚れれば惚れるほど嫌われたくないという恐怖も同時に巨大化させていきます。彼女は自分の弱さや醜さをあなたに見せることで究極の賭けに出ているのです。ありのままの私を受け入れてもらえるかという生存をかけたギャンブルです。もしあなたが彼女のその震える問いかけに対して力強くうなずき抱きしめることができたなら、その瞬間2人の絆は何者にも壊せないダイヤモンドのような強度を持つことになります。彼女にとってあなたは世界で唯一自分を無条件に肯定してくれる神聖な場所になるのです。第2位、これは彼女があなたとの未来のビジョンをあまりにも具体的に語り始めた時に現れるサインです。もし2人で一緒に住んだらカーテンの色は何がいいかな。いつかこんな家に住んでこんな生活ができたら幸せだよね。この具体的な未来のシミュレーション、これは心理学における投資モデルの最終段階であり、同時に自己肯定感の相互強化が行われている証拠です。彼女はあなたとの未来を単なる夢物語としてではなく実現すべき予定として脳内に描いています。彼女の潜在意識はすでにあなたとの人生を資産として計算し、長期的な生存戦略を構築しているのです。彼女が語る未来の中に当たり前のようにあなたが存在していること、それは彼女が自分の運命をあなたという船に全て預けたという無言の宣誓なのです。そしてついに第1位の発表です。本気で惚れた女性が無意識にしかし確信を持って口にする究極のセリフ、それはアルタネの諦めと歓喜が混ざり合ったこんな言葉です。私、レイ君に出会うために今までの辛いことがあったんだと思う。なんだか運命みたいだね。第1位は運命の定義です。心理学者のスタンバーグは物語としての恋愛という理論を提唱しました。私たちは自分の人生という物語に意味を与えるために起きた出来事を再解釈します。彼女があなたとの出会いを運命と呼ぶとき、彼女はこれまでの人生のすべての点と線をあなたという存在に結びつけました。過去の失恋も仕事の苦労も孤独だった夜も全てはあなたに出会うための伏線だったと彼女の脳が物語を書き換えたのです。これは偶然を必然に変える最強のナラティブ構築です。この言葉が出た時、彼女の世界の中心にはあなたが鎮座しています。もはや他の誰かが入り込む余地など微塵もありません。彼女はあなたという存在を自分の人生の正解にしたのです。いかがでしたか。これら中のセリフはどれも表面的なテクニックでは引き出せない魂の奥底から溢れ出す真実の言葉たちです。もしあなたの隣にいる女性がこれらの言葉を一つでも口にしているなら、どうかその重みを、その愛の深さを全力で受け止めてあげてください。女性が本気で惚れるということは、自分の人生という物語の主役の座をあなたに半分譲り渡すということなのですから。恋愛は単なる駆け引きではありません。それは2つの孤独な魂が互いの境界線を溶かし合い、新しい私たちという宇宙を創造する最もクリエイティブで
最も過酷で、そして最も美しい冒険です。あなたが彼女の無意識のサインを正しく受け取り、最高のパートナーシップを築いていけることをマジ恋研究所は心から応援しています。この動画があなたの人生を少しでも明るく照らすヒントになったなら、これほど嬉しいことはありません。もしこのセリフ言われたことあるというエピソードがあれば、ぜひコメント欄で教えてください。あなたの体験が他の誰かの勇気になるかもしれません。最後に、この動画が役に立ったと思った方はチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。あなたのその一歩が私たちの研究の大きな支えになります。それではまた次の講義でお会いしましょう。マジ恋研究所がお送りしました。あなたの恋が本物の愛へと昇華することを願っています。